金と猪木さんの方にまでされておりまして、まあ、猪木さんを通じて、猪木さん、長州さん、前田真希、それから前田明高田真希という感じに、まあ、憧れて、憧れが広くなっていたんですが、徐々にプロレスはプロレスといってもいろんなスタイルがあって、まあ、例えば食べ物で例えたりすると、体作りの基礎練習があって、その後は、リングになって、まあ、決めっこと、業界用語なんですけど、決めっこやれ、決めっこをやると。で、決め合いですね、単純に決め合いをもう、ここで15分から30分とかやるときはもう1時間で、トリングの単純を取り合う。表面上、こう世間に対しては僕一人だけ拒否したみたいな表現があるんですけど、まあ実際はこう、まあ皆さんっていう先輩、宮戸秀夫さんっていうということに、所有されて、実は二人が新年度に対抗との研究した方になりますが、まあ個人的に僕